はい、速稼塾の久保でございます。なんかオリンピックに対してなんですけども、あのね、なんかこう戦争を思い出しますね、やっぱりね。どういう形で思い出すかっていうと、オリンピックの選手である方はいわゆる上級士官ですよ。で、私たち国民が下級兵ですよね。二等兵とか一等兵ぐらいの使いっぱしりです。で、その選考層に参加する選手たちは、まあ自分たちの意義目的なんでいいとして、付き合わされる国民は最前線に送り込まれてね、時短営業とかね、営業自粛とかもう散々パラやられて何もいいことがないっていう感じです。選手の方はまあオリンピックに参加すればね、自分の目的が達成されるし万々歳ではあると、まあ多少の国民のリスクはそれは協力してねってことで終わっちゃうのかなという、そういうロジックにですね、選手団たちにちょっと攻撃の目が向けられることがあると思いますけども、まあそこはね、違うんだよと。ちゃんと仕切らないオリンピック委員会の方に私は責任があると思うんで、選手個人を責めるのはどうかなと思います。ただやっぱりね、選手の方が国民感情をやっぱり理解して、自分のことをね押し殺してでもスポーツマンシップを発揮して、こんな状況ではね金メダルなんて狙えないっていう風にボイコットしていただくのが私は希望ですけどもね。ただそんなところでね、オリンピックの参加規約かなんか契約書同意書に恐ろしいことが書いてるんですよ。オリンピックに参加した選手が何らかの、まあ、病気なりね、今回の感染症なりを受けた場合は自己責任ですよということに同意してますっていう同意書に全員が署名させられてるんで、まあ、いろんな国の方がね集まるでしょ。でそこで何らかの感染がありました、何らかの不利益を被りました、誰も責任持たないですよ、選手の持ち帰りですよっていうことらしいんですよ。なんかね、選手ですらもう上級士官かと思ったら駒のように使うこのオリンピックという制度、随分ケチがつきましたね。で、莫大な費用も投じてオリンピックの、なんですか、運営の方だけはね、いい思いをしてるみたいですよね。で、バッハにしてもコーツにしてもやりたくてしょうがないと。でも走ったり飛んだり跳ねたりするのはあなたじゃないでしょってことですよね。だから多くの犠牲を強いて、でお前らにも利益分配してるから文句言うなよってことなんですよね、きっと。まあでもね、こんなケチのついたね、不名誉なオリンピックはないんじゃないかなと思いますね。それがね、この東京、日本で行われるっていうのが不名誉の上塗りでしかないですし、その土俵の上で踊ってる、まあ、菅政権はじめ私たち国民一人一人に至るまで、まあ、なんともね情けない話だなと思うばかりでございます。オリンピックなんぞに浮かれてる場合じゃないぞと思いますよね。それこそね、飲食店とか居酒屋さんのオリンピックでもしてあげてください。誰が一番美味しいお酒を出せるのか、誰が一番サービスレベルが高いのか、これでね競争していただいて、それで、その他のね、今度オリンピックで脚光を浴びた方はそれを応援する立場に回るみたいなことをしてもいいんじゃないかなと思いますけども、どうですかね。まあ私はどっちも参加しないんですけど、ただ見てるだけと勝手なこと言ってるだけになります。はい、全てがねイルミナティの謀略でございます。いってらっしゃい。